なんか痛い。というわけで、皆さんどうも、白金もかです。マックス39度6分まで出た熱が、ようやくちょっと引いてまいりました。今、やっと37度台まで下がって、37度5分とか6分とか、で、ちょっと調子がいいと6度8分とかに下がったり、みたいなことを繰り返しつつ、38度まではね、もう上がらなくなりました。なんかこう、咳をするとね、本当に喉が痛くて咳をしてるわけではなくてみたいな、本当にちょっと嫌な咳なんですけど、常にね、出てるわけじゃなくて、たまに急に苦しくなってむせ返るみたいな、そんな咳が出ております。ちょっとね、たくさんね、ご心配おかけしてしまって申し訳ありません。ですね。これくらい普通に、喋れるし、声も出るようになってきました。喋りながらね、呼吸が熱出てて、やばいみたいな、そんな感じではね、なくなっております。普通にね、喋れるようになりました。ちょっとね、鼻声だったりとか、あとは、時折ね、さっきみたいな、ちょっと咳が出ると、多分ね、変な筋肉使ってるんだろうね。背中が痛いのと、あと、ちょっと笑ったりとかすると、なんか前の方が痛いっていうそんな感じになってます。基本的にはね、回復の方に向かっておりますし、薬もね、昨日、一昨日出した動画のように、ちゃんとね、インフルエンザ専用の吸引の薬飲んでますので、ここからはね、回復に向かっていくのではないかなと思います。いや久しぶりにね、高熱を出しまして、こんなにしんどかったっけかっていう思いでいました。やばいね、なんかね、暑いし寒いしみたいなのがめちゃくちゃあって、でもそういえばこんな感じだったなっていうのを、あの、思い出したというか、またあれなんですけど、なんかたまにね、演技とかで、高熱系の演技とかやったりするんですけど、なんかあながち間違ってなかったな、とか思いましたね。なんか自分がやった演技の方が多少大げさ感はあるのかなーって思いながらやってはいたんだけど、そうでもないなっていう。あの、あとなんか、実際に高熱を出してみて、あの、たまにね、鼻で息もできないし、なんか肺に入るくらいな呼吸の仕方とにヒッとなるんですけど、その時に自分の予期せぬ声が出るっていうあれは多分普通に再現してくれとか出せって言われても出ない声だなっていうのを、ちょっとね、感じましたね。あれはね、出せないんじゃないかなって思います。いや、無理だね。あれは出せないな。っていうのと、なんかちょっと、熱をね、出しながら、やばい。暑い。ってなりながら、思ってたのが、なるほどね。こんな感じか。こんな感じ、そういえばこんな感じだよな。すごいまた、演技にリアル感を持っていけるな、みたいなことをぼんやりと、高熱に苦しみながら思っていたので、なんかどこまでもなんていうか、演技能だったりとか、するんだな、とか、あと、研究の方にね、実体験をいかに演技の方に持っていけるかっていうのを、すごい考えてるんだな、常日頃頭の中でっていうのをね、改めてちょっと実感した次第でございます。あんまりね、いうことやってる身で、体調悪いとかそういうのあんまり出したくはないんですけど、やってることがね、やってることなんでそう、体調不良系のボイスをめちゃくちゃ出してるんで、YouTube とかにもね、白金もかって検索すると、なんか体調不良とか、咳とか、喘息みたいな、本当に体調の悪い人みたいになってるんですけど、だから今さ、そんな大して変わらないかなっていう気はしないでもないですが。ね、普段は
演技なので、皆さんにね、そんなにご心配いただく必要もないんですけども、リアルの時はちゃんとリアルってタイトルにつけてます。で、それ以外のものに関しては本当に演技なので、心配なさらないでいただけると嬉しいなっていうのと、あとなんだろう、多少の無理はしたことはありますけど、なんか本当に自分がダメだって思った時に何かもうってなりながら、編集作業とかはしてないので、多分これくらいだったら1本くらいだったらいけるかな、くらいのテンションでね、やっておりますので、今回はね、インフルエンザだったっていうことでね、たくさんの姫にご心配おかけしたりとか、あとはちゃんと、そんなことはいいから休めってね、言ってくださったりとか、本当にね、いろいろとコメント一つ一つ、見させていただいたりとかしてて、ご心配おかけしたことに関してはごめんねっていうのと、休めって言ってくれたことに対しては本当にありがとうっていう気持ちでいます。あともう1ヶ月で、この毎日投稿がね、1年続くっていうのもあって、今こういう形でも多少無理してます。ちょっとね、ここで途切れさせたら多分俺の後々の後悔がやばいなっていう自分の気持ちでね、それをやってるので、ほんと周りから見たらね、もういい加減休めよって、それくらいいいだろうよって思われるかもしれないんですけど、これはね、1年ちょっと何があっても続けてこれたっていう、多分後の自分につながるものだと思ってるので、今の無理だけは、回復もね、してきたんでね、ちょっとね、見逃していただけると嬉しいなと思います。そんな感じでね、一応ご心配おかけしたりとかしてるので、ちょっと本当に鼻声とかね、今ひどいですけど、回復はしてるよっていうお話をちょっと一回挟みたいなと思いました。ではまた、新しいシチュエーションボイスなり、ちょっと総集編なり上がるかと思いますので、ちょっとね、ぜひたくさん聞いてコメント残していただけると嬉しいなと思います。それじゃあみんな、手洗いうがいしっかりしようね。やあ姫、今日の動画も楽しんでくれたかな。君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また俺に会いに来てね。いつでも君を待ってるよ、俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。